そうか、ちよちゃんちか。いらっしゃい。どうぞどうぞ。どうぞどうぞ。ただいま。お手伝いさん。はい、お掃除してくれたりします。時々思考が停止してしまうんです。いや、何気に。お友達かい？うん、榊さんって言うんだよ。いらっしゃい、千代の父です。娘がいつもお世話になっております。ああ、いえ。そうだ、一緒に夕食でもどうかね。いえ、そんな。まあ、遠慮なさらずに。赤いものも入っているのは遠慮しないでください。赤いもの？最近学校では何が流行っているんだい？こっくりさんかな。こっくりさんはまだ一人なのかい？うん、こないだ振られたって。チヨ、トマトも食べろよ。うん、トマトは大好きだよ。好きとか嫌いとかはいい、トマトを食べるんだ。どうだ、うまいか？トマトがうまいのか？うん、おいしいよ。こんなに赤いのに、チヨはおいしいと言う。あの、さっきの話ですけど、本当の猫ってどこに行けば？本当の猫？私は偽物の猫だと。ごめんなさい、すいません。いや、怒っているわけじゃない。私は偽物ではない。まあ、本当の猫とそうでない猫がいるということだね。本当に怒ってないですか？お父さん、お客さんだよ。入ってもらいなさい。毎度。あ、毎度。榊さん、起こしに来たで。え、タコナスビ、目覚めよ。初夢。